武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。はい、それでは今回は麻布大学の物理の勉強について話していきたいと思います。物理ですが時間60分で、大問が、獣医は6題、動物応用科学は5題、年度によっては6題、出題されるような形となっています。で問題の難易度についてですが、かなり基礎的な問題が中心です。ただ、問題数が多いので、計算スピード、なり、いろんな問題を解く力っていうのが必須になってきます。まあ、そういう意味で対策する問題集としては、まあ、学校で配られるセミナーのような、まあ、教科書と一緒に作れるような問題集系統、まあ、参考書市販で売られているものであればリードライトノートなど、使って対策をしておくと、いいかとは思います。でまあ、順位受ける場合には、まあ、マーチまでやっといてもいいかなとは思いますので、その場合だったらエッセンスと両門の風両方やっといて、いいかなとは思うんですが、ただ そこまでの時間がなかったり、まあ、基礎さえちゃんと取り切れればいいや、もしくは、動物応用、の方を受ける場合だったりであればリードライトノートを、使っておいた方がいいかなというふうに思います。まあ、とりあえず解き方を見た瞬間問題が解き方わからないってことはまずないかとは思いますので、ただその式を立てることに時間がかかってしまったり、その計算自体が正確じゃなくてミスで取りこぼしたりというのがあると、まあ、連鎖反応で大量に失点する可能性がありますので、まずその計算ミスだけは絶対しないように、そして問題見た瞬間式がパッと作れるという、まあ、この基本の、学習の完成度を上げるっていうことを、徹底的にやり込むようにしておきましょう。以上が物理の勉強となります。